まあ、ちょっとプライベートなので時間少なめでお願いします。そうですね、まあ、よく来るというかビューティーアイテムも豊富なのでそれをチェックしたりやったりとか、あとはライフスタイル全般揃ってるのでそれがすごい楽しくてついつい長くいてしまいますね。そうですね、今回阪急メンズの SS2022 をテーマとしたのが僕のライフスタイルとすごく方向性が同じだったみたい でそれもすごい共感しましたし、お声をかけていただき本当に光栄に思いましたね。そうですね、本当に男の秘密基地っていう感じで、ファッションだけでなくアートやカルチャーもこだわっていて、で新しい発見もあって、阪急メンズ東京の6階と7階にレコードショップとかヴィンテージアイテムが揃っていて、でそれをパパへのお土産とかにすごい選びやすい場所だなって思いましたね。でそれとメンズビューティーとかフレグランスもすごい豊富で、僕みたいな美意識の高い人もすごい大満足だなって思いましたね。そうですね、お化粧品もタッチアップしてみたいですし、パパにもお土産をまだ選べてないのでこれから選びたいなって思いますね。いや僕に本当に快適なお家があるので、まあ、他のところに住むことは、まあ、しばらくはないかなと思いますね。まあ、万が一住むのであればこういう阪急メンズさんもいいのかなって思いますね。ちょっとこの辺でもいいですかね。すいません、ウーバーオーダーしなきゃいけないんです。失礼します。